上達明、シャーチャー木村和之、ペイちゃん無垢大樹となっております。ついに始まってしまいましたか。畑さんなんか憂鬱ですか。いやちょっともう気が重いですね今日一日。はい、ドラはチュンです。早速ハイパイを見せてくれません。はい、まとめてドーン、せーの。はい、いまいちですか。いまいちですね。もう2枚がどうか。あ、いまいち。これはもういまいちです。完全なるいまいちです。はい、押しだ。ちゃんたけがちょっと見えますが、親なので普通に何からいくか。はい、そうですね。さあ続きましては三上、いまいちですか。何か見えそうですはありますね、うん、すね。ちゃんたとか単色とかね。さあ木村が良いんじゃないですかこれ。タンヤオっぽい感じで単品ペコが見える感じですね。僕、はい、もちょっとピンズがたくさんで面白い。ドラは1枚、ドラのチュンが厄介ですね、はい、この三上と無垢の手にありますよね。なんかない方が上がりに向かいやすかったりもしますよね、このルール。そうですね、やっぱドラ1枚あるせいで目いっぱいに構えられないっていうのがあるんでね、うんうんうん、おいそれと切るのもちょっと嫌だしってなりますね、はい、さあ木村がもう圧倒的ですね。ぐいぐい来てますね、はい、単品一平行、単品一平行で、まあ、どの順目でどの町だったらリーチをかけるか、あるいは地点を取るか。まあ、ドラを来るなって感じですね。ドラ来ないでと、はい、木村がドラを引いたらもう安全牌のごとくつもぎりそうですね、このこのぐらいの準備であれば。これは3色も見えてきましたね、一気に。さあ僕ビンズをまた引いてきた。なんかごちゃごちゃしてますね。ドラを切るか急走っていう手もありますね。急走単野をかなんかを単品かドラを使うか、はい、うんうん、ウーマン、はい、一色の方に行くのかな。なるほど、ピンズン染めより、まあ、よりということでね。素直にまっすぐ上がりに行った感じですかね。さあ押田は想像を切り飛ばしていって、まあ、ちゃんと3色になったら前に出ようという感じですかね。さあ三上は自敗が3つほど、まあ、でもやっぱり木村がいいですね。うん、三上か無垢が順を重ねれば一気に形勢は変わるかもしれませんが、チュンの行方で流れが、押田はもう引き気味ですね。もうちゃんと3色にならなかったらやめるよぐらいな感じですね、うん、なるほど。こういうの1個仕掛けてみたりとかってするんですか、押田さん。どうですかね、それでなんか相手に対応させるもありですけど、相手の様子見てて逆に今更対応してくれないだろうみたいなのを読み切れていれば、あ、なるほど。この順目ではもう手遅れな感じがしますね。深いところの探り合いですね、はい、うん、なんかこう駆け引きみたいなのもこのルール結構ありますよね、うん、さあ、インペコ完成。これは3色いらないですね。おっと、木村が一気に優位。チートイツも一応ありますね、はい、完全イシャンテンというやつですね、うん、タイヤオピンフインペコ、カンパワーを引きましたがちょっとまだ辛いか。急所が2つ、頭がない。あ、三上はいいシャンテンですね。これでこれはどうします。チューン切っちゃいますもん。切るもある。切らない。さあ三上木村がいい勝負になってきましたかね。さあ無垢のピンズがちょっとよくわからないです。どうなってますこれ。さっき無垢もね、分かりやすいリーパイを考えていろいろあちこちやってたんですが、無理でしたか。諦めてくっつけましたね全部。急走切ったので、まあ、本一なったらなって感じですね。そうですね。お、順調な三色ですか、押しだ。ペッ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 、ね、さあ、イージャンテの三上は、あ、外交換。イースマンとウッパーマンが欲しい。さあ、木村が広い。あ、これだ。テンパった。タンヤオピンフィーペイコリーチせず。さあ、木村テンパ入りました。リャングンピン待ち。タンヤオピンフィーペイコのテンパ。ダマテン3900。普通のルールだとリーチしたいところですが、はい、このルールだとね、そろそろ微妙な街ではリーチしたくない。もう微妙なんですね。で特に木村はその本局から強引に高い手作りに行ってリードを作らなくても3900のリードで十分って考えるタイプですね。3900点で普通だったらなんか転廃量とかですぐ変わっちゃう点差ですけどね、転廃量がないということでだいぶ違うんでしょうね。あとリーチで7700になるんですが、まあ、実際7700に上がれるかというと、むしろ出上がりが0点劇的に減るので、こういうピンが止まるかどうか。止まる。あ、止まった。ダマテンでも止まるぐらいの感じなんですけどね。なるほどね、うん、
そうすると出上がりが劇的に減る代わりに相撲上がりが1326が満貫になるっていうリーチをするかどうかで、入局するとねマイナスですもんね、木村はこういうの結構かけないタイプですね。なるほど、このルール1326もかなり嬉しいですからね。そうですね、まあ、今回のメンツだと木村は比較的かけないタイプで、他3人は結構そろそろダマでもいいんじゃないっていうのをリーチで踏み込むタイプですかね。ムクさん前回のインタビューでも最後なんかリチボはケチらずにいくって言ってましたね、うん、チヨした、これは出るかもしれない、出ない、おーすごいな、これウーピン止まるんですね。これウーピンが危ないと思ってるってことですか。まあ全員に対して通ってない範囲ではあるので、まあそろそろ誰かテンパっててもおかしくないと、はい、お気持ちの証拠をしました。押し田が 7,8,9 の3色だとするとチーマンを数万を切れば回避できる。お切りました。ただこのぐらいのリスクは負うと、うんうん、ここはだ自分の打点を優先しましたね、はい、だからこうやってリーチをかけない打点を作るやり方ですよね。あ、テンパイですよ。これはもうこれウーピン切らないんですか。キューピンが3枚見えてるんで、あーウーピン短期にした。ウーピン短期、純ちゃん3色5800のテンパイにせず三色のみの1500、相手の当たり配短期。あ、すごいな。ちょっと渋すぎないですか。さあ、おしゃのテンパイです。ウーピン短期、木村がリアンウーピン。はい。おお、なんだこれは。三層。どっち切るかですか。はい、入れ替えましたね。引き続きリアンウーピンのテンパイは木村。向こうのピンズはちょっとよくわかんないですね。ちょっとよくわかんないけど、うん、もうこれは。わかんないけど、この順目でマンズ2枚浮いてるし、厳しいと思いますね。閉店ですね、閉店。閉店ガラガラ。三上はさっきやめたんですね、もう。やめてますね、うん、で木村がやめてないのがみんなの目に明確に分かってると思うんですよね、うんうん、チーマン切りとかですか。チーマン、ローソー、うん、今のイーマン、うんうん、全部通ってない、特に親のちゃんた系の仕掛けの親に通ってない、はい、イーマンチーマンは通ってないですから。なるほど、押田木村両方を見ながらの選択になると思いますね。これは延べ単にするか安全にイーマンを切るか、うんうんうん、ただあんまり折りましたよって見せるとなんか木村がやりやすくなっちゃうので難しいとこですね。なるほど、ここは木村にとってるイーマン、はい、お三上がチューンを重ねましたが、これはもうちょっと手遅れですね、はい、もっと早く来てくれよと。さあリャンウーピンが、実はこれウーピンがあと1枚あるのかな、ウーピンがあと1枚、ウーピン1枚を巡る攻防です。両方同じ町なんですね。そうです、これさあリャンソーもウーピンも木村には全然通ってない。どうしようかなと。やめた、やめた、チュンが暗号です。もう降りてます。もう降りてます。あれ、これ木村リャンウソを引いてリャンウーピン町転敗じゃなかったですか。ですよね、だから木村の欲しかった入った方と町の方を両方止めたってことですか、ね、バケモンじゃないですか。バケモンです、バケモン。これが押田幸男です、バケモンです。で押田が今9ピン2枚目を取り出ししたことで木村はやりやすくなってますね。そうすると今度は木村の配定をどうするかっていう勝負になってきますね。あ、今木村さん配定ですね、誰か泣いたりするのかな、配定ずらすとかよく見るやつです。さあ、おー、やめてからすごい来てる。読みからもしょうがないので安全そうな範囲、安全そうな範囲、これ何ですか。 GP そうな範囲から切るか、これも木村さんぐらいですよね、これ多分今。そうですね、押田の2枚の9ピン手出しがね、なんか純ちゃんとかやってたらなんかおかしいですよね、うん、両方から切りみたいな。あ、うん、さあこのままいけそうですかね。押田は脳天が確定したので配定をずらしやすい安全牌、合わせ打ちでどうぞ。あ、待てない。ただ三上もチーピン抜いたところでしたね。ウーピンがこれまだ1枚配定にある、配定にあったら大きいですよ。うおい、そんな方。さあこれはもう流局なので、はい、ということで親が流れました。なかなかトンの勢いから見せてくれるじゃないですか皆様。そうですね、ね、出ないと見てダマ点にした木村とそれをダマ点でも止める。入った方まで止めちゃう。すごいですね。
なんか見えてんのかな。出上がり26とも結構違うなって感じありますね。大きいな。全員と差がつくっていうのがいいですよね、うん、下3人が同点と800点差とで攻めにくくなるんですよね、うん、なるほど。さあトン3曲になりました。今度は親は木村ですね。この三上とムクっていうのがこのメンツの中ではというかミューリーグの中では結構ラス落ちとかリーチ棒とかのリスクを恐れずに大胆に前に出て攻めてくるタイプなので、うん、結構リーチ棒が出る展開にはなりますね。なるほど。さあそのムクですが、まあ普通にいきます ね、 すね。ドラは小さそうです。ようやく普通の牌が小さそう。普通の牌がドラになってました。はい、三上が三色っぽい感じですね。1、2、3の三色が見えますですね。木村は普通に進めていきますね。さてさて、特別いい人はいないっていう感じですか。いやいや向くかなぐらいです、ね、これ嬉しいんじゃないですか。この3品嬉しい。これは結構三色がほぼ完成。はい、純ちゃん三色ドライチとかありますよ三上。これはさあ木村、もう三上の手はドラの小僧にくっつけばもう大チャンスですね。大チャンスできました。これ向くも悪くないですね。向くいいシャンテンですね。ただ急走切るかチュン切るか素直にチュンいきましたね、うん、ウーピン周りにくっつけば単野 OK ってことですか、はい、さあ押田もドラにくっつきました。おそらくシャンポン待ちが残るテンパイになったとしてもテンパイ外しそうですよね、うんうんうん、急走急走っていきそうです。なるほど。これですね、向く先にあんこにかできたらリーチ、そうじゃなかったら急走っていう感じになりそうですね。あんこでまあリーチのみを打つってことですね。高めドラの両面待ちなんでリーチすると思うんですよね、うんうんうん、なるほど。リーチのみの両面は高めドラ、あれ違う、ドラチソーですね、はい、残念ながらちょっと、あ違うか、ごめんなさい、はい、残念ながら、はい、なんか30枚ぐらいの記憶がありました、はい、小林さんも人間でしたね、はい、そうするとドラの変化があるからダマテンみたいになりますね。おさあ押しでも単野を単野押してきましたね。さあここです、面白いの三上。これくっつきテンパイですか三上。常に一日さんが確定してる。しし、ね、これやばいんじゃないですか。ウーピンかチーソーにくっついて、チーソーにくっつけばダマテン跳ねまんまでありますね。パーソーとか引くと大変じゃないですか。純ちゃん三色ピンフドライチ積もれば倍まんまみたいなって、ね、リーチですか。いやリーチさすがに、はい、さあ押しだメンツができました。チーソーにくっつけばね、まあ、3色ドライチからなんでどれ引いてもダマテンになりそうですね。なるほど、何一番引きたいですか。それはパーソーじゃないですか。それはパーソーです。でウーピンにくっついた場合はダマテン3900の手で、先ほどピンフ3色、ピンフ3色で先ほどの木村3900ダマテンにしましたが、はい、三上はリーチするかもしれませんね、うんうんうん、まあ、特にドラ切りで目立っちゃうのでどうせ出にくいと見たら、なるほどなるほど、マンガン作りにくい、まあ、それはトータルの成績とか別に今は全然関係なくってことですよね。そうですね、普段のフォームで、うんうんうん、あー来た来た、嬉しい。これ木村パーソーが右足になりますけどドラそばだからもう切れないですか。いいシャンテンですよドラ、あれ危ない、まずいな、これパーソーかチーマンですね。純ちゃん三色ドラ1。さあ木村ドキドキしてますよ。僕がしかもこれ別にパーソーなんか、まあ、ドラが小さそうっていうのでちょっと置いてるっていう感じですよね。え、言いそう。しかもチーマンも切らずにヤンシャンテンに戻しましたね。ちょっともうテンションが下がってる感じですか。親ですよ木村。え、親ですよ。言いそうなんだ。これですよね、愚形テン、安手の愚形に向かわないっていうのがね。お、これで出なくなった、すごいな。さあ現在転売してるのが三上です。ムクもこれで転売、ムクも転売が転売取らずですね、単野に向かいましたか。カンパーソーは残り1枚ですね。残り1枚のカンパーソー、純ちゃん三色ドライチ、次のですね、ここです。三上純ちゃん三色ドライチの転売です。ハネマンですよ純ちゃん三色ドライチって。いや、あの捨て牌でハネマン転売には見えないですね。このルールでハネマンってどうなんですか。うわー9だ。これは結構もうテンション下がってる。急走合わせ打ちですね。あ、転売うまく転売しました。タイヤをピンクです。これどうしますか。スチピン待ち、
これはリーチもあり。行った。はリーチしましたね。リーチ行きましたね。さあ、ムク、スーチーピンのタンヤオピンクのリーチ。リーチ行ったのは打点もあるけど、この捨て牌が強すぎるので。なるほど。あの、みんないらなかったら切るでしょっていうことですね。うんうんうん。これはもう三上も全面戦争ですか。そうですね。マッチはあんまり良くないとはいえ、点数がね。スチピンは相当ありますね。うん。これ4枚、はい。これ4枚いるそうです。さあ三上はもう知るか知らんしですね。まあこれリーチしないのはダマ点6班でリーチでも7班であんまり点数が増えないんですね。うんうん、積もった場合だけ倍満になりますが。それよりもまあ手配の変化もあるしリーチ棒はもったいないしということで。なるほど、はい、さあ押し玉もいいじゃんてん。これは押しますね。はい、ああ三上の方順になりましたね。え向くリーチタンヤオピンク3900点の上がりです。これはちょっとしょうがなさすぎですか。しょうがないですね、はい、まあリーチ棒無駄にしなくてよかったぐらいの、はい、パースをそこに統一だったかって思ってるのかな、まあ、そんな三上さんがそんな転売してると誰も知らない、はい、見返してボコってなるやつですね。ねさあトンの4曲、親はムクですか。木村のパーソー止まったのもね、あんなの打たないだろうぐらい結構言ってくることもあるんですけど、うん、もう全員の危険なのが見えてて止まったのか自分の都合だったのかちょっとね我々には判断できないですね。三上さんのダマテンパーソー待ち、パーソー待ちまでだともかくダマテンが分かってたのでハネマンのパーソーが止まったと。あ順調三色の順調三色、ね、はい、あの雰囲気とか捨て牌からテンパイが分かっていたそうです。気持ち悪いですね。はい、三上がリーチって言ってたって言ってました。もう無言のリーチが聞こえたって言ってましたね。はい、すごい話が聞けましたね。本当に本当に気持ちが悪いですがね、すごい戦いを行い気持ち悪いですはい、じゃあ気持ち悪い戦い2回戦参りますバージョンスリアロチャンネルの動画をご視聴いただきありがとうございます。バージョンに関する動画をほぼ毎日アップしています。チャンネル登録、高評価、コメント、ツイッターのフォローなどお願いします。また概要欄に麻雀プロ団体ライブチャンネルのリンクを貼っておりますので、そちらもご覧ください。